So now you're here again knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out cause you kept cutting the cord. And I started to fade into your grave. はじめまして、ビエリーの MD を担当しております、ヨッシーと申します。本日はよろしくお願いします。ヨッシーさんにインタビューをしていきます、スニーです。よろしくお願いします。では早速ですが、ヨッシーさん、今回のテーマは何でしょうか？私が身長が155センチと、平均身長よりは少し小さめになっております。身長が低く見えないようなスラッと見えるコーディネートを意識しておりますので、今日はそのポイントについて3つお伝えできればなと思います。すごく楽しみですね。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それではヨッシーさん、1つ目のコーデの紹介をお願いします。1つ目のコーデは、オンがテーマでお仕事だったり少しかしこまったお食事の際などに着ていきたいコーディネートのご紹介になります。1つ目のポイントがアイラインになっております。アイラインを意識する上で、こちらのセミタイトスカート、コンパクトめのトップスをインすることで、ウエスト位置がハイウエストになって足長効果が得られます。次にサイズ感が重要なんですけども、ビエディは155センチ以下の身長の方のためのコンパクトサイズがあるんですけども、こちらもコンパクトサイズのスカートになるんですけども、この足の見える部分だったり丈感っていうのが、ロングのスカートで155センチですごくいいバランスで履きこなせるので、低身長の方にはコンパクトサイズをすごくおすすめしております。次のポイントといたしましては、セラビのポイントなんですけども、私がヒールが好きっていうのもあるんですけども、このブーツだったらスウェア2で、結構足のコアのところも長いブーツ自体の形が綺麗な形になっているので、より足の効果を生むグッズになっています。靴選びも結構重要で、歩きやすさも必要なんですけども、見た目もコーディネートが綺麗にまとまるようなものをよく選んでいます。それではヨッシーさん、次のコーデにお着替えの方よろしくお願いします。はい、着替えてきます。ヨッシーさん、今回も素敵なコーデなんですけれども、ポイントを教えてください。今回のコーディネートは変わって休日をテーマにしています。休日なのでゆったりとしたオーバーサイズのニットを着たいなと思って、こちらのトップスを選びました。中身長の方だとオーバーサイズを着ると小さく見えがちなんですけども、明るい色に選ぶことによって2線が上に引きやすくなって重さを感じないので、私はトップスは明るい色を選ぶようにしています。はい、2つ目のポイントがバランスになります。メリハリバランスになります。オーバーニットにスキニーを合わせてメリハリをつけたコーディネートにしています。トップスがゆったりとしているので、トップスをタイトで縫うことによってバランスが取りやすくなります。スキニーパンツのデザーを選ぶことによって、またスリットが入っているものを選ぶことによって、トレンドも取り入れながら、ちょっと新しいコーディネートできるスタイルになっています。オーバーサイズのニットとスキニーを合わせることで、足の細い部分が余計際立って見えるのと、足首だったり手首を少し見せるだけで引き寄せ効果が発揮されて、微妙なバランスでコーデを楽しんでいただけるのでおすすめです。次に大切なポイントが、大ぶりのアクセと小さめバッグです。大ぶりのアクセを看板につけることで、目線を上にして非常に低さを感じさせないという効果があります。また大きいバッグを持ってしまうと、体の小ささが加わってバランスが悪くなってしまうので、大ぶりバッグで全体のバランスが整うので、バッグは小さめ、アクセは大きめがおすすめです。はい、ヨッシーさん、ありがとうございます。3つ目のコーデの紹介になりますので、はい、お着替えお願いします。はい、3つ目のコーデの紹介お願いします。3つ目のコーデも休日に着たいコーディネートになるんですけども、はい、さっきのカジュアルコーデよりは少し綺麗めのコーデで、低身長さんに柄ボトムを合わせるのは難しいと言われる方もいるんですけども、私柄ボトムが好きで、
低身長さんでも似合う柄ボトムのコーディネートを考えてみましたのでご紹介いたします。はい、よろしくお願いします。はい、まずこれもアイラインなんですけども、ブラウスをインすることによってハイウエストを強調してワントーンにすることによってアイラインを強調しています。で、トップスに光沢感があってちょっとデザイン、注意のボタンとかのものを取り入れることによって目線が上に行きやすくなる効果があります。カラーボトムなんですけれども、こちらもリエリーのコンパクトサイズで私の身長でジャストサイズで綺麗に履ける丈感になっています。カラー選びなんですけれども、こちらのダマスクカラーがブラックベースにブラウンとベージュで結構コントラストの少ない柄になっていて、かつ大柄すぎないところが低身長さんでも全体的にこうコーデをワントーンにまとめやすくなるポイントかなと思います。低身長さんでも取り入れやすい柄になっていて、おすすめになっております。今季はですね、こういう光沢感のあるブラウスが春にたくさん出だしたりとか、ちょっとオリエンタルの雰囲気で民族風のものとかも出てきて、こういった少し文字だけじゃなくて柄を取り入れたコーディネートもおすすめになっております。はい、ありがとうございます。とても素敵でした。はい、今回はですね、低身長の方でも背が高く見える私なりに考えたコーディネートのポイントを3つご紹介いたしました。1つ目がアイラインを意識する、2つ目が全体のバランスを意識する、3つ目がワントーンに合わせてさらにアイラインを強調するでした。ぜひコーデに取り入れてみてください。リーリーでは毎週土曜日8時に YouTube をアップしてまいりますので、ぜひ気になった方はチャンネル登録をお願いいたします。ではまた、ありがとうございました。